皆さんこんにちは、さとしと言います。今日はですね、山形に1泊2日の経理役をしに来ました。とりあえずイワナをですね狙いながら1泊して楽しい兆候となればいいかなと思います。よろしくお願いします。釣れますよ山形釣れます。よしよし、結構いいサイズだ。25、6ぐらい。ナイスフィッシュ、ナイスサイズですね。釣れる釣れる、綺麗ですね。リーしますね。大体釣れがかりですね来てる来てる、あー惜しい。よし、来た来た。オッケー。山形釣れますね。20センチぐらいですね。よし。釣れる釣れる。はい、結構いいサイズ、25センチぐらいですね。じゃあね。お釣れた。いいサイズですね。ああ、今度ドライにしちゃう。ドライできましたね。
まずもう大丈夫ですよね。これはあとこれすんごい近くに行って暑い。汗なんか一気に汗かきましたよ。なんか涼しいなと思ってたんですけどおバカだおバカ。バカなやつだぜ。これが楽しいんだよね。でも小さい。出た出た。ああ出るやつみんなでかいな、点から。釣れるけど小さいんだな。まあそれでも20は絶対超えてくるんですけどね。100イワナっていうかもうそういうのが欲しいんですけどね。今日一番かな。結構でかいよ。25ぐらい。ナイスサイズ。いや、登りが辛いっす。